ろ？いえ。大丈夫、悪いようにはしないから。あなたたちきっと人気が出る、間違いない。いや、でもマルはさ興味あるの？ライブとかあるんですか？これから始めるところなの。だからあなたみたいな可愛い子にぜひ。チラルビーちゃんは究極の人見知り面。